今回自分が紹介する本は君にしか聞こえないって本で、おついちさんが書いた本です。みんなも知ってると思うけど、俺は交通事故に遭ってます。入院もしまして、もう退院はできたんですけど、家族の障害とか残ってたり、それでなんか体調も崩しやすかったりして、結構みんなに迷惑かけるようになっちゃいました。でそこで俺、入院中ずっと一人でなんかいろいろ考えることもあって、だってまずなんか変わっちゃった自分をそう簡単に受け入れることができなくて、なんか本当ダメで、だからずっと一人でなんか病室っていうのをそこで考えてました。で考えたのがやっぱ、この先どうやって生きていこうとか、この先仕事は何やっていこうとか、いろいろなんかへこんでました。でもそんで入院中、退院した直後に友達に紹介してもらったのがこの本です。この君にしか聞こえないおついちさんの本で、この本にはそうですね、りょうという女性がいまして、その子はすごい一人ぼっちで、やっぱ孤独な女の子がいるんです。でその子は一人ぼっちでいるために頭の中でなんかいろいろ考える時間が多くなって、空想の携帯電話っていうのを頭の中で作るんですよ。でその携帯電話に突然なんか電話が鳴って、でその相手ってのが深夜っていう男の子で、その深夜っていう男の子もリオみたいに一人ぼっちで、結構なんかリオと気が合うやつだったんで、だからリオも深夜にすごい勇気づけられたっていう部分もあるんです。である日、深夜とは別にユミっていう女性とつながるようになるんですね、その頭の中で。そんでユミっていう女性っていうのは実は未来にいるリョウっていう設定で、ユミはリョウだから過去の自分ってことだから、いいアドバイスが来るっていうのがあったんですよ。さっきも言った深夜ってやつ、そいつとリョウが会えるようになるんですね。でその時になんか悲しい出来事が起きちゃうっていう感じで、ちょっと最後の部分読むんで聞いてください。病院の片隅で看護婦の一人に発見された時、私は凍死寸前で、右手から流れていた血は乾ききっていた。事故を起こした乗用車の運転手は即死だったそうだ。事故の原因は聞かなかった。興味がなかった。それに警察や親への事情説明でひどく疲れていた。頭の携帯電話のことは誰にも言わなかった。深夜の葬式に出席した後、彼がよく話していたゴミ捨て場へ行こうと思った。それは雪の日のこと。私は道に迷いながらその場所を探し当てた。多くの粗大ゴミが雨ざらしとなっていた。ロッカーがあった。掃除器具など入れておくような、どこにでもあるようなもんだよ。3桁の小さな数字錠がかかっていた。445。彼の言った数字に合わせると鍵は開いた。私の時間で
初めて深夜から電話がかかってきた時刻4時45分。ロッカーは錆びつき、形も歪んでいたけど、扉はスムーズに動いた。小さくて軽そうなラジカセが入っていた。いつかの約束を彼は覚えていてくれたんだ。細かい雪がちらちらと舞うゴミ捨て場の中、私はラジカセを抱きしめて長いこと突っ立っていた。数日間のズレっていうのは嘘だったんですね。そう尋ねてみると、ユミは否定しなかった。深夜が死んだ日の前日にかけた電話、その時に彼女が言った最後の言葉を思い出して、彼女の正体に気づいた。今までありがとうございました。あなたのようになれたらどんなにいいだろうかとずっと思ってました。頭の電話の向こうで彼女は確かにうなずいていた。頑張ってね。彼女に電話をかけたのはそれが最後になった。何年も経った。いろいろあって友達もできた。大学に入ると本物の携帯電話も買った。それは一人暮らしも板についてきた頃、両手を泡だらけにして食器を洗っていた時のことだ。映画バグダッドカフェのテーマ曲「コーリングユー」来たと思った。私は目を閉じ、頭の中で埃をかぶっていた携帯電話を取る。もしもし。電話の向こうから戸惑いと不安の混じった切実な女の子の声。胸が詰まり、まぶたが熱くなる。いえ、いいの。どうせ暇だから。そして私は名前を偽った。電話の向こうにいる女の子はまるで弱々しげな声で、自分の押した電話番号が未来にいる自分自身への番号であることに気づいていない。心から彼女に言いたかった。あなたは今いろんなことに傷ついて寂しい思いをしているかもしれない。肩を寄せ合う友達がいなくて一層泣きたくなる冷たい風の中、たった一人で歩いているかもしれない。でも大丈夫。心配ない。どんなに辛いことがあってもラジカセがいつもそばで勇気づけてくれるから。この本読んで入院中したけど、俺は忘れていたことに気づいたんです。それは入院中にもらったファンレターとか、あとやる予定だったミュージカル「テニスの王子様」のメンバーからのビデオレターで、みんな言ってることは一緒で、なんか待ってるからって言ってくれて、なんかそれで俺すげえ勇気づけられて、